はい、今回、はい、この写真ね、今回はね、これがほら、今度来る金剛夫婦、千住大社を担いで、日本全部、全国回って、神社、パワースポット、あとお寺さん、あと温泉とかそういうとこ全部回って、仏様を集めてくるっていうか、ね、そういう旅をして、で、お唱えを、理由の、真言のお唱えを唱えて、各全国を回るって。一生かけてのこれ仕事だと思うんだよね、これ。月のうちの20日は旅に出て、10日はその修行をまとめ。で、YouTube でももちろん流すよね。それをずっと何年間も、夫婦2人で全国回って歩いて、調査して、資料に残して。このツアーに来た時ね、全部ツアーを回って、最後こう、熱田の漁港、でこう気を流す時に自分のところにあの現れた場所と同じ場所で白いテントウムシがある。このタイミングでね、この白いテントウムシっていうのはさ、なかなかこの方は 2回目でしょ。その前にもテントウムシ出てたでしょ。そのいや何回かあるって言ったの。ああね、そうだよね。で自分の飛んでるこう玉みたいのも交代ね、うん、印旛沼って沼のところで飛んで歩いてるのを実際見てるって目で、そうね、だからそういうのを見てるからこそ自分たちは見てるから何かをこういうとこに来てやらなきゃな、同じものを見てるから何か関係してるものなんだなと思って自分の周りを全部整理して龍一郎と一緒に共にあろうぞあれもで来てくる。で全国傘帽子かぶって尺状あれ持ってね、その旅をしたのにあれさおってね、千住大社さおって。で俺伊佐のお遍路、そう伊佐のお遍路、お遍路十三のお遍路さん、西の河原がその逆で伊佐のお遍路が十三夜が極蔵菩薩の使い、十五夜が大日如来の使い、そして二十三夜が月読みの御事の。俺も いろいろ言ってさ、資料を見ないと分かんない、もう忘れちゃって難しい、あまりにもさ、情報がね、より難しいね、月読みの、今舞台が出てきてるでしょ、月読みの御事に、宇賀の御霊、それと春日大社、これみんなつながってるからね、不正族37の数字と21、3721ところで、なんかそういうって言うんだよ。数字で言ってみたらさ、その天の川があって、そこに七夕があって、で、片方の方に天竜っていうのがあって、なんだかとかって言うんだよ。これ何年間に一回そこに現れて、1200年に一回ってことだとかさ、すべてがつながって、西の河原、伊佐の高千穂。チャンネルはこちらから。